10度、名古屋は8度で、雨が降り始めるとこの数字より一層寒くなってきそうです。暖かくしてお過ごしください。札幌の気温は2度、こちらも寒いですね。スキー、スノボを楽しもう。ホワイトピア高須の提供でお送りします。各地の天気のことある？ナイス。6時55分、6時55分。おはようございます。1月7日火曜日のめざましテレビです。時刻は6時55分を回りました。昨日の夜、都庁がオリンピックカラーにライトアップされました。昨日でついに東京オリンピックまで200日ということで、東京都庁舎の記念ライトアップが行われました。オリンピックのシンボルカラー、青、黄色、黒、